めっちゃ似てるね。色がすごい似てるね。私今日も晴れっぽい。明日はちょっと曇りが入ってる。身はまだ入ってないよ。氷？いいよ。
아, 엄마가. 아츠이네. 귀여운 땐 It's in the front of my mind as I fall
最悪。今ちょうどいいところ通った。いいな。虫。チケット。うわー、これあっちから行けばいいの？あ、いいよ行って。緑っぽい感じ。うん。すごい。ああ、あれなんだよ。後で。どこで並べばいいかな。暑すぎてもう画面何も見えない。画面見えないよね。眩しすぎて。座って。I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind.
でかっ。どこ？あ、魚3匹の3匹のところめっちゃでかい次。あ、魚3匹のところ。大きい。あれでかくない？めっちゃでかい。めっちゃでかい。なんか石と同化してるみたいな。あれか、でかそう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 。あれそうそうそう。魚3匹の。言われるとわからないよ。俺言われるとわからないよ。背中に魚の前に。でかっ。あれ。
トミーはい。行きましょうか。働いてる人が少ないからお料理時間かかるけどいいですかって書いてるけどいいですか？ああ、いいよ別に。それは後でわかるよ多分。まあね、ちょうどいっぱいの方が作りやすいしね。そう。トミー。ミルクとチョココーヒーな。そう。
とこう行くのが良いです。 OK